はいどうも、マムです。今回の企画はこちら。お前らこのブランド知ってるか。よいしょ。今回ですね、新企画が始動しました。僕がね、最近好きになったブランドをね、紹介していくコーナーです。今日紹介していくブランドはですね、こちらバーベルオブジェクト。今回ね、こちらバーベルオブジェクトのね、ブランド背景から、そしてね、バーベルオブジェクトの服を2個ね、買ってきたので、そのね、洋服たちもね、紹介しながら動画をね、撮っていこうと思います。ぜひですね、僕と同じで服好きの方はですね、楽しんでいってください。このチャンネルでですね、164センチの僕がですね、普段からこう低身長目線でね、ファッションの動画を撮っていますので、よかったらですね、チャンネル登録お願いします。では本編どうぞ。今回紹介していくのがこちらですね、バーベルオブジェクト。バーベルオブジェクトってめっちゃ変わったブランドでね、まずコンセプトが無口で野性味のある服、これをコンセプトにブランドを運営されております。ちょっと分かれへんねんけど、野性味のあるっていうのはなんとなく分かるやん。武骨でなんか軍物っぽくてとか、古着っぽくてヴィンテージっぽくてみたいな、なんとなく分かんねんけど、無口でってどういう意味やねんって思う。なんかこれすごくて、まずデザイナーさんもブランドの背景ですね、こういう経緯で立ち上がったとか、そういう背景が一切公表されてないんですよ。誰がどういう経緯でやってるかっていうのが全く分かってないんですよね。明かされているのは何も投稿されてないインスタだけなんですよ。で、その何も投稿されていないバーベルオブジェクトのブランドですね、リンクしか貼ってないんですよね、そのサイトので。サイトもショピファイやったっけ、これのすっごいシンプルなサイトで、ルックとストックリストとインフォメーションが書いてあるぐらいのすっごいシンプルなサイトしか貼ってないんですよね。これほんますごくて、あと何も投稿もしてないし、ろくなサイトも貼ってへんし、アイコンも設定してへんけど、フォロワーさんがもう今1932人もいるんですよね。本当にね、もう変わったブランドです。この何も公表していないっていうスタンスがね、僕もあのシウンというブランドをやってるんですが、もう僕はもうめちゃくちゃ話してるんですよね。顔も出してるし、無口の反対、もう大おしゃべりでブランドやってるけど、無口っていうのは僕の対局の存在にね、惹かれておりますね。ブランドが立ち上がったのが2023年の秋冬にデビューしております。なんでまだ1年経ってないぐらいですね。もう凄まじい勢いでね、人気になってきているのがこちらバーベルオブジェクトでございます。しかもね、あの古着特化をベースにしていった、結構ほんまに野性味のある服が多いんですけども、お値段帯もね、ギリギリこう買いやすいですよね。シルクが含まれてるシャツで3万1000円ぐらいとか、ギリギリ買いやすいのでね、料金タイムで結構僕がいいなと思っております。じゃあまず今回ね、バーベルオブジェクトで買った服をね、紹介していこうと思います。まず1点目はこちらですね。商品名がローン SH でございます。コットン 70%、シルク 30% のアイテムで、きなりブラック、ホワイトとあったんですが、今回ね、ホワイトを買ってきました。ほんまね、このアイテムに関しては洋服の内側と外側をはっきりね、こう分けている、薄い膜をこう着てるんかなって思えるぐらいね、軽いシャツでございます。だけと思いきやね、シルクも 30% もね、入っていまして、なんでほんまにね、もう着るだけでひんやりするアイテムでございます。春夏そして秋にもね、インナーとして使えるような、長い期間ね、着ていけるアイテムかなと思います。アイテムとしてはね、透け感が強いからさ、タンクトップとかを着る場合はブラックとか着るとあれなんで、白タンクトップや白クルネクティ、そういう白系のアイテムと合わせるのが僕はおすすめですね。すごい透け感があるんですよ。こっちらちょっと着てみましょうかね。でね、着替える前にね、今日の僕のコーデをね、紹介していくと、今日はね、こちらシウンの半袖のね、スキッパーシャツとシウンのね、長い丈のね、スラックスをね、履いております。こちらですね、スラックスとスキッパーを合わせてね、まあ綺麗め大人サマースタイルってことでね、やっております。はい、こちら着てみました。白T にね、着替えてね、合わせております。かっこいいね。いいね、かっこいい。やっぱでもね、この暗めのね、ズボンを履くと透けるんですよね。僕は別にね、透けてもいいけど、透け感が苦手な人はね、着れへんかなと思っておりますが、かっこいいよこれ。着てわかんもん。プルオーバーでさ、上からこう着るタイプやねんけど、ボタンがね、一番下だけね、締めて着ておりますね。今回まあ、ラフに着るのがいいかなと思ってます。袖口にはね、カフスというかボタンもなくですね、ほんまにこうダランとね、着るような感じやねんけども、アイテムの生地がね、すっごい上品なのでね、わーテンション上がんなこれ。めちゃくちゃいい
りは。まあね、こうシウンのスラックスと合わせておりますね。スラックス合わせもいいし、コモリとかのね太めのねイージーパンツとかと合わせてもねかっこよく決まります。ほんま自分のブランドやから忖度してるんじゃないかと思えるけど、いつもこれ僕コモリのパンツと合わせたんよ、イージーパンツと。もうスラックスと合わせたらスラックスの方がなんかかっこいい気持ちできた。これに関してはいいね。やっぱかっこいい服着たらテンション上がんな。これで29,000やろ。めっちゃコスパいいと思う。ほんまにホットンシルクでバーベルオブジェクトのシャツだ。今後も着たいっすね。問題っていうか一応注意点言うとくと、着丈めっちゃ長いよけど、別にまあ長くても生地軽いし、別にまあオーバーサイズで着たらええだけの話だから、そこだけねサイズ感だけまあ注意っていう感じでした。サイズ感よりかは透け感の方が好み分かれますね。透け感結構強いです。そこだけ注意してください。一緒にこちらインナー着るんやったら、やっぱ白のね半袖 T 薄手のものをね持ってきてあげるといいかなと思ってます。ちなみにこれに関してはユニクロのねドライカラークルーネックスだったっけ、ちょっと違うドライカラークルーネックティーか、俺着ております。次に紹介していくのがこちらです。バーベルオブジェクトの長袖をね T シャツやねんけども、名前がフェード LA ストップかっこフェードブラックでございます。カラー展開がねこちらのフェードブラック一色の展開でございまして、サイズもねこちらワンサイズ展開でございます。肩幅61、身幅64、着丈64、添え丈60っていう非常に独特なサイズ感をしておりまして、一番まあサイズ感で特異すべき点は着丈が短い、めっちゃ短い、かつ肩が結構落ちてるっていうところですね。肩が落ちてるから身幅も広いんやけど、やっぱ一番は着丈がめっちゃ短い、短丈の気分の人は結構おすすめですね。こちら生地がですねフェードブラックとありまして、もともとかこれ辺の多分グレーの濃い色やねんけども、洗い加工をして結構なんか色合わせてるようなグレーにね変わっております。なんてもともとこう白っぽい生地をダークグレーに染めて、それをまた洗い加工しているみたいな感じだと多分僕は思ってますね。加工によりフェードされてグラデーションのようにね見える雰囲気になっております。糸質もねまた綺麗な上品なものを使ってるんですよね。こういうなんかつるっとしたねスムース糸を加工をしてねカジュアルにしてくれております。加工の際にですね、おそらくめちゃくちゃ洗っておりますので、糸のこういうねなんかこう着古した洗濯しすぎたような結構モケモケしておりまして、そこもですね古着っぽくてかっこいいですね。あとデザインで特筆すべき点が3つありまして、1個はですねこちらの長いリブ、袖のリブと裾のリブがすっごい長いです。特に袖に関しては10センチ以上あるわ、これ多分めっちゃ長い。でこれはですね、あの奥さんに部屋着とか聞かれたりとか、あとは友達におばあちゃんが自転車の時につけるハンドカバーですかとか聞かれたりとか、そういうね面白例えをされる袖口は。もう1個がこのさっきも言ったフェード感でして、3つ目がですねこちらです。後ろはですね4つタグがついてるんですよね。4つこう糸で留めているタグなんですけども、これがですね赤いタグですね。一応こうシャツにもついてるんだけど、おそらくバーベルオブジェクトブランドに全部にねついているタグのデザインですね。マルジェラっぽいよな。ただまあ赤やからマルジェラではないというね。このタグもいいな。服のことあんま知らへん港区女子とかにマルジェラ着てるって思われてチヤホヤされそうですね。うん。でこちらですね、コットン100のロンティーやねんけども、25,300円でした。おそらくこう加工とかにねお金が使われているんかなと思っております。コスパに関してはシルク30入ってるこちらのシャツの方がねいいかなと思いました。まあ、でもこのアイテムもいいよな、日本かっこいい。じゃあこちらもね着てみようと思います。こちら着てみました、いかがでしょうか。こちらもですね結構まあカジュアルなアイテムですので、このようにねスラックスと合わせて切れ目にね今日もねこの格好で過ごしてましたね。これもいいね。やっぱ着てみるとね、問題点がさっきの僕用のスタイルが悪いっていうせいやねんけど、肩が落ちて腕のリブが長いんで腕が死ぬほど短く見えますね。なんで普段はこうやってこのようにね半分折って過ごしていたりもしますね。これやったらか腕がまあ短く見えすぎないし、特徴的すぎる服の特徴がちょっと柔らぐっていうか、じゃあなんでこれ買ってんって思うけど、こうやってちょっと癖を減らしても着ております。癖減らしても生地自体もフェードかかっててデザイン性高いから、多少腕のこうリブ折るぐらいやっても個性はしないと僕は思ってますね。とやっぱこのね好みが分かれる、さっきの白いシャツも好み分かりにくいと思いきや透け感すごいし、サイズめっちゃ大きいし、でこっちも結構独特なデザインをしていて、本当に好みが分かれる2向けなねブランドを今回紹介しました。バーベルオブジェクト、今回ですねこちらのシャツとトップスを使ったねコーデをね撮ってきたので、よかったらご覧ください。
コーナーね、参考にしていただけたらですね、ぜひね、高評価をお願いします。で、今日もね、ご視聴いただきましてありがとうございました。またね、このように服の紹介とかですね、最近知ったおすすめブランドの紹介とかもね、していきますのでね、よかったらチャンネル登録お願いします。ではご視聴いただきましてありがとうございました。また次回お会いしましょう。以上、アリベ。じゃあ、バイバイ。あっしゃー。